ざいます。おはようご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 ざいます。バッチリです。第1号。第1号にじます。おめでとうございます。はい、これどうする？飲まれてない？飲まれとる。ああ、飲まれとったら上に持って行ってください。外してもらってください。そのまんま。そのまま。あ、でも思ったより大きいかな。あ、本当？あれ早いね。もうつかん。なんで俺これな。いいですかこれ。さあこれいくらっす。いくらするんですか。は？なんて。これちょっと腹減ったら食っていいんですか。軍艦巻きにして。いやいやいや。入った。あんまいいとこ分かってる。ありがとうございます。釣れましたね。あれ俺経験者のはずなのに経験者はまだ経験者はまだ2頭でゼロや。ぬるぬるなんやけど。余裕で火を楽しんでます。やっと釣れてけ。ぶっこ抜き。はい、べっこ抜き。あざーす。あら、飲まれた。あれ？一等っすか？残り何本？残り3？残り2。うい。イエーイ。いいっすね。綺麗な。ちゃんと2の2。そこです。やべ、うめえね。最後の一本。最後。あ、しかも。ああ、にじます。なんか。ニジマス。俗に言うネイティブってやつですか？ネイティブわかりますよこれ。模様が薄い。勝手に言うだけ。放流行きましょう。放流。追加放流。追加放流。追加一発目。
いとこかかってる。追加一発目。おい。おお、来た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 。釣れた。やっと釣れた。やっと氷一発釣れました。やっと釣れた。ゲットです。どうです？最高です。おい。じゃあバレるけね。横がかり。まあ。いや今ねちょっと上げようとしたんよ。いやもうその時にいや、こいつやべえよ。はい、こいつやべえよ。今日一や。これ今日一。すごいいいとこかかってる。はい、出た。いいね。アジング持ち。いいね。これやべえ。いや、それはやべえ。それはマジやべえ。